第一小本と静寂を愛する場所。商店街の一角に佇む日だまり書店は創業50年を迎える老舗だ。レンガ造りの外観と古紙とインクが混じり合った独特の香りが訪れる人々を優しく包み込む。書店員の美咲にとってここは単なる職場ではなく、幼い頃から親しんだ大切な場所だった。午前10時、開店のチャイムとともに常連の田中さんが杖をつきながら入ってくる。おはよう美咲ちゃん、今日はいよいよ天気ね。おはようございます。新しい園芸の本入ってますよ。田中さんの笑顔に美咲も自然と頬が緩む。続いて母親に連れられた小さな子供が入ってきて、絵本コーナーへ一直線にかけていく。静かな店内に響くページをめくる絹ずれの音。お客様がそれぞれのペースで本と向き合う。この穏やかな時間こそが日だまり書店の宝物だった。検索すれば1秒で本が届く時代に、わざわざ足を運んでくれる人たちのためにこの空間を守りたい。美咲はレジカウンターの中で新刊のポップを書きながらそう強く思っていた。窓から差し込む柔らかな日差しの中、今日も平和な1日が過ぎていくと信じていた。しかしその静寂は唐突に破られることになる。平和な水面を乱す小石は無神経かつ暴力的に投げ込まれた。第2章、不快な電子音。昼下がり、自動ドアが開くと同時に異質な気配が流れ込んできた。入ってきたのは30代くらいの男。ヨレヨレのパーカーに大きなリュック、そして獲物を探すような鋭い目つき。男は挨拶もなく足早にコミックコーナーへ向かった。直後、静かな店内に無機質な電子音が響き渡る。ピッピッピッ。男はスマートフォンに接続したバーコードリーダーを手に棚の本を次々とスキャンしていた。いわゆるビームせどりだ。市場価格と照らし合わせ利益が出る本だけを抜き出していく男。加藤の動きは機械的で本への愛情などをみじんも感じられない。脚立も使わず高い棚の本を引き抜きバランスを崩して数冊が床に落ちても一別するだけで拾おうともしない。美咲は奥歯をかみしめカウンターを出て加藤のもとへ歩み寄った。お客様、申し訳ございませんが、声をかけると加藤は面倒くさそうに振り向いた。あ？何？他のお客様のご迷惑になりますので、電子機器を使った連続的なスキャンや本を雑に扱う行為はお控えいただけますか？美咲が床の本を拾い上げながら言うと、加藤は鼻で笑った。はあ？俺は客だぞ。商品を選んでるだけだろ。ですが、機械音や散乱した本は他の方のご迷惑です。うるせえ店だな。買ってやるって言ってんだよ。ありがたく思えよ。加藤はそう吐き捨てると、わざとらしく大きな音を立てて本を棚に押し込んだ。美咲の心臓が早金を打つ。店内に響き続ける不快なビート音が彼女の無力感を煽るようになり続けていた。第3章、荒らされる棚。その日以来加藤は頻繁に現れるようになった。この店には絶版の文庫や初回限定版など彼にとってのお宝が多く眠っていたのだ。加藤の態度は日に日に増長し、時には仲間を連れて現れ通路を塞いで大声で情報交換をするようになった。おい、この図鑑ネットだと5000円いくぞ。マジ？ここ定価2000円じゃん。ボロいな。彼らは大きなカゴに本を放り込み、利益が出ない本は適当な棚にねじ込んでいく。料理本の棚に歴史小説、絵本の棚にビジネス書。棚は無残にかき乱された。見かねた美咲は再び加藤に注意をした。お客様、棚を乱したままにするのはおやめください。片付けますのでカゴに入れてレジまでお持ちください。精一杯の抵抗だったが、加藤はスマホから目を離さずガムを噛みながら答えた。めんどくせ。店員の仕事だろ。商品チェックしてやってるんだから感謝しろよ。営業妨害に近い行為です。美咲が一歩踏み込むと、加藤はスマホのカメラを美咲に向けた。営業妨害？ふざけんな。俺たちは金払う客だぞ。てめえの名前ネットに晒してやろうか。レンズの冷たい眼差しに美咲は足がすくむ。自分がさらされ店に迷惑がかかるかもしれない恐怖。近くにいた親子連れがママ怖いと怯えて店を出て行ってしまった。
本来なら絵本を選んでもらえたはずのお客様を追い返してしまった。悔しさで涙がにじむ。ここはみんなが安心して過ごせる場所だったはずなのに、どうしてあんな身勝手な人間一人のために大切な空間が壊されなければならないのか。美咲は散乱した本を拾いながら唇を噛みしめた。第4章買い占めによる被害。決定的な事件は人気コミックブレイブサーガの最終巻発売日に起きた。特典付きの最終巻を楽しみにしている子どもたちのために美咲は50冊の新刊を店頭に並べた。しかし開店と同時に加藤と3人の男たちが現れ、棚に群がった。全部回収しろ。他店舗は売り切れだ。値上がり確実だぞ。彼らは棚の本をわしづかみにし、次々と段ボールに放り込んでいく。そこへ近所の小学生たけるくんが駆け込んできた。お小遣いを貯めて楽しみにしていたのだ。お姉ちゃん、ブレイブサーがある？目を輝かせてコーナーへ走るたけるくん。しかし目の前にあるのは空っぽの棚だけだった。呆然とするたけるくんの横で加藤たちは最後の数冊を箱に詰めていた。あ、それ僕の。たけるくんが勇気を出して声をかけるが、加藤は冷酷に見下ろした。早い者勝ちだろ。坊主、欲しけりゃネットで買いな。倍の値段だけどな。男たちは下びた笑い声を上げ、レジへ向かう。たけるくんの瞳から大粒の涙がこぼれ落ちた。その姿を見て、美咲の中で何かが弾けた。彼女はレジへ向かう加藤たちの前に立ちはだかった。お待ちください。この商品は、お一人様1冊までです。必死の訴えに、加藤は嘲笑う。どこにそんなこと書いてあるんだよ。商売は売ったもん勝ちだろ。俺たちが定価で買ってやるって言ってんだ。金出せば文句ねえだろ。加藤は札束の入った財布をカウンターに叩きつけた。ほらよ、さっさと会計しろ。客を待たせんじゃねえ。お断りします。そんなお金、受け取れません。ああ、店員が客を選ぶのかよ。差別だろ。加藤の怒号に店内は凍りつく。美咲は震える手でカウンターを握りしめたが、孤立無縁だった。第5商店長の弱腰と美咲の孤立。まあまあ、落ち着いて。割って入ってきたのは店長だった。事なかれ主義の彼は、加藤に頭を下げた。お客様、申し訳ございません。すぐに会計いたしますので、店長。彼らは、子供の本を買い占めて、美咲が食い下がるが、店長は困った顔で制した。でも、買ってくださるお客様には変わりないし、売り上げも厳しいから、ほら見ろ、話のわかる店長さんでよかったな。加藤は勝ち誇った顔で美咲を睨みつけ、50冊分の代金を支払って、悠々と店を出て行った。残されたのは、空っぽの棚と、泣き止まないたけるくん。たけるくんは何も言わずに店を出て行った。その背中がもう来ないと言っているようで、美咲の胸は張り裂けそうだった。閉店後、美咲は店長に詰め寄った。どうして売ったんですか？あんな人たち、出入り禁止にすべきです。そうは言っても、法律で禁止されてるわけじゃないし、ネットで悪評を書かれたら店が潰れちゃうよ。店長の言葉に、美咲は更衣室で一人涙した。理不尽な暴力の前で、ただ頭を下げてやり過ごすしかないのか。そんなのは嫌だ。たけるくんのような子供を二度と泣かせたくない。暗闇の中、美咲はスマートフォンを握りしめた。法律で決まってないわけじゃない。本当に？彼らの行為は許されることなの？美咲は検索画面を開いた。転売買い占め違法。画面の明かりが彼女の濡れた瞳を照らす。眠れない夜が始まろうとしていた。第6章反撃の準備。翌日から美咲は戦うための準備を始めた。休憩時間や休日を使い、法律の情報を徹底的に調べ上げた。そして一つの法律用語に行き着いた。古物営業法。通常は中古品を扱う業者が対象だが、転売する目的で購入した物品は、たとえ新品でも法律上の古物とみなされる解釈がある。彼らのように組織的に反復継続して利益を得ようとする行為は営業だ。もし彼らが古物商許可証を持たずにこの商売をしているなら、それは無許可営業という犯罪になる。さらに彼らが店内で大声を出し、長時間居座り、他のお客様を威嚇する行為。これは刑法第234条、威力業務妨害罪に該当する可能性が高い。美咲は、加藤たちの来店日時、人数、
スキャンした冊数、迷惑行為の内容を詳細にノートに記録し始めた。さらに店長に頼み込み、万引き対策という名目で防犯カメラの映像も保存した。武器は見つかった。あとはタイミングだ。チャンスはすぐに訪れた。来週の土曜日、超人気アイドルグループの写真集が発売される。限定カバー版はネットですでに高値で取引されている。加藤たちが狙わないはずがない。美咲は管轄の警察署へ向かい、生活安全課に相談した。当初は渋い顔をしていた警察官も、美咲が提出した詳細な記録と映像、そして子供が泣かされているという事実を聞き、表情を変えた。これは悪質ですね。当日はパトロールを強化しましょう。警察とのホットラインも確保した。土曜日の朝、美咲は鏡の前で強くエプロンを結んだ。守るんだ。私が。瞳に静かな闘志が宿っていた。第7章決戦の土曜日。決戦の土曜日、開店前から店の前には行列ができ、先頭には加藤たち5人が陣取っていた。彼らは折りたたみ式の台車まで用意し、今日は全部狩るぞと気援を上げている。後ろに並ぶ一般のファンは彼らの威圧感に怯えて小さくなっていた。午前10時、シャッターが開くと同時に加藤たちがなだれ込んできた。号令とともに特設コーナーへ走り、他のお客様を押しのけて写真集を台車に積み上げていく。どけよ、邪魔だ。これは俺たちが予約済みみたいなもんなんだよ。店内の静寂は瞬く間に破壊され、怒号が飛び交う戦場と化した。店長、止めてください。スタッフの悲鳴にも、店長はカウンターで縮こまっている。美咲は深呼吸をした。心臓は高鳴り、膝は震えている。でも、準備はしてきた。入荷分の8割近い写真集を積み上げた台車を押し、加藤がレジへ向かってくる。俺らが先だ。諦めろと一般客の列に割り込む横暴さ。加藤が台車をカウンターにぶつける。おい、会計、さっさとやれ。店長が怯えながら対応しようとしたその時、美咲がすっと前に出た。いらっしゃいませ。凛とした声が響く。加藤は怪訝な顔をした。なんだお前、また邪魔すんのか？お客様にお聞きしたいことがあります。美咲は店長を手で制し、まっすぐに加藤を見据えた。いよいよ反撃の時だ。第8章法的カウンター。この大量の商品、ご自身で楽しまれるためのものではありませんよね。美咲の問いかけに加藤は鼻で笑った。あ？何に使おうが俺の勝手だろ。プレゼントだよ。すべて定価以上で転売するための仕入れとお見受けします。だからそれがどうしたって聞いてんだよ。金払えば客なんだよ。加藤がカウンターを叩くが、美咲は瞬き一つしなかった。でしたら確認させてください。お客様は古物商許可証をお持ちですか？その言葉に加藤の表情がピクリと動いた。は？なんだそれ。利益を得る目的で反復継続して物品を購入し、転売を行う行為は営業とみなされます。新品と称していても、転売目的での購入品は古物営業法の規制対象となる可能性があります。美咲は一気に畳みかける。無許可での営業は3年以下の懲役、または100万円以下の罰金が課せられる犯罪です。許可証の提示をお願いできますか？加藤は明らかに動揺した。うるせえ。俺らは新品を買ってるだけだ。関係ねえだろ。関係ないとおっしゃるなら、警察で説明していただけますか？さらに、お客様が店内で大声を出し、他のお客様を威嚇し、通路を占拠している行為。これらはすべて記録済みです。美咲はカウンターの下から、記録ノートとタブレットを突きつけた。刑法第234条、威力業務妨害罪。あなた方の行為は、もはやお客様としての許容範囲を超えています。これ以上の滞在は認められません。ふざけんな。ただのバイトが。加藤が逆上し、美咲に掴みかかろうとした瞬間、そこまでです。自動ドアが開き、制服姿の警察官2名が駆け込んできた。第9章崩れ去る傲慢。通報を受けてきました。店内で暴れているのはあなたたちですか？美咲があらかじめ連絡しておいたタイミングだった。加藤の手が空中で止まる。警察？後ろにいた仲間たちは逃げ出そうとしたが、出口にはすでに別の警察官が待機しており、逃げ場は完全に塞がれていた。なんだよ俺は買い物を。しどろもどろになる加藤に、警察官は冷静に告げる。店側から威力業務妨害の被害届が出ています。
また、大量の転売行為についても、古物営業法違反の疑いで、署でお話を聞かせてもらいましょう。いや、違うんです。許可証、持ってますか？鋭い質問に、加藤は無言で首を振るしかなかった。美咲は、青ざめて縮こまる加藤を見下ろした。そこにいたのは、神様気取りの怪物ではなく、ただの欲に目がくらんだ小心者だった。二度と、この店に来ないでください。ここは、本を愛する人たちの場所です。あなたたちの金儲けの道具ではありません。美咲の言葉が、静寂を取り戻した店内に響き渡る。クソ、覚えてろよ。捨て台詞を吐こうとした加藤だが、警察官に腕をつかまれ連行されていった。その様子を見守っていたお客様たちから、自然と拍手が沸き起こった。ありがとう。お姉さん、田中さんがそっと美咲の手を握ってくれる。その温かさに、張り詰めていた糸が切れ、美咲の目から涙がこぼれ落ちた。美咲ちゃんすまなかった。店長が深々と頭を下げた。僕が情けないばかりに、これからは僕も逃げない。毅然と店を守るよ。はい、一緒に守りましょう。美咲は涙を拭い、笑顔でうなずいた。第10章を取り戻した静寂。数日後、日だまり書店には穏やかな時間が戻っていた。加藤たち転売グループは厳しく取り調べを受け、近隣店舗にも情報が共有されたことで、二度とこの町で悪さはできないだろう。お姉ちゃん、元気な声が響いた。たけるくんだ。ママがネットで買おうとしたけど高くて、でも、ここに来たらあるかもって、不安そうなたけるくんに、美咲はカウンターの下から取り置きしておいたブレイブサーガを取り出した。あの騒動の後、キャンセル分として戻ったものだ。あるよ。たけるくんのために取っておいたの。わー。本当だ。ありがとう。たけるくんの顔が太陽のように輝いた。その笑顔を見た瞬間、美咲の胸にあったモヤモヤは完全に消え去った。彼が払った小さなお金は、加藤の札束よりも何倍も価値のある尊いものだ。また来るね。手を振って帰っていくたけるくんを見送りながら、美咲は大きく深呼吸をした。古紙とインクの匂い。ページをめくる音。ここにあるのは、効率や利益だけでは測れない豊かな時間だ。いらっしゃいませ。美咲の声が、優しく、誇らしく響く。今日も日だまり書店は、誰かの心を照らす物語を届け続ける。美咲は書店員としての幸せを、静かにかみしめていた。法律 Tips コーナー。今回のトラブルでポイントとなった法律はこちらです。古物営業法無許可営業。本来、一度使用された物品古物を売買するには、古物商許可が必要です。たとえ新品として購入したものであっても、最初から転売して利益を得る目的で購入し、それを反復継続して販売する場合、営業とみなされ、許可が必要になる可能性があります。無許可で営業を行うと3年以下の懲役、または100万円以下の罰金が課されることがあります。刑法第234条威力業務妨害罪。威力を用いて人の業務を妨害した者は、3年以下の懲役または50万円以下の罰金に処せられます。今回のように、店内で大声を出したり、多人数で通路を塞いだり、居座って店員の指示に従わない行為は威力にあたり、立派な犯罪となる可能性があります。店舗での迷惑行為への対策。お客様は神様ではありません。店側には誰に売るか、誰を店に入れるかを選ぶ権利があります。悪質な客に対しては、毅然と退去を求め、従わない場合は、不退去罪として警察に通報することも有効です。お店での迷惑行為、見かけたら勇気を出して、店員さんに知らせてあげてくださいね。本動画はフィクションであり、専門的な法的助言ではありません。実際のトラブルについては、必ず弁護士等の専門家や国民生活センター消費者ホットライン188などの公的機関にご相談ください。この動画が気に入ってもらえたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。これからもスカッとしながら法律を味方につけるエピソードをお届けします。